世界はあなたの背骨でできている。開運、そして快眠背骨ポキポキ。お前はもう眠っている。はい。京都伏見の岡目大清水整骨院の清水智弘です。柔道整復師をしております。そしてですね、背骨ポキポキカイロプラクティックをしております。さあ、今日のテーマはですね、快眠、よく眠れるというですね、パフォーマンスアップの睡眠のためにですね、そうですね、今日はいいツボをご紹介しましょうか。はい。私ですね、髪を切りました。ね、すごくこの、なんていうかな、パイナップルヘア気に入ってるんですけども、今日はね、簡単にできる方法をですね、3つお伝えしますんで、ぜひですね、自分の睡眠ですね、寝る前に、たったね、10秒、15秒やるだけで、いい睡眠が取れますんで、ぜひやってください。さあ、一つ目はですね、頭のね、ツボなんですけども、頭のツボのところにですね、耳の上ね、この耳でしょ、耳の上から真横に目と耳の間、ここのツボをですね、ここをしっかり押すということ。ここにはですね、口角と言いまして、口をね、開けたり閉じたりする大きな筋肉があります。そのね、咀嚼と言いますけども、噛む時の筋肉で、結構ね、頭が凝って、これも睡眠のですね、低下につながることが多いので、ここをですね、2本の指ぐらいかな。で、こうやって上、下、上、下っていう風にですね、両方でもいいですよ。寝る前に目を閉じて、上、下で、今日も一日頑張ったね。今日もよくやったね。よくやったね、私。よくやったよ、俺。っていう風にしてね、こういう風にマッサージしてあげて、上下、上下、横、横、上下、上下、横、横と、こういう風にですね、マッサージしてあげたらですね、ものすごく頭の中の血流が上がってですね、要は寝てる間に脳のゴミというものがですね、出やすくなっていきますので、ここをしっかりやって、で、その間に寝てたら一番いいですね。これがね、今日はお伝えしたい、このこめかみのね、ところの筋肉でございます。そして二つ目ですね。二つ目はですね、これは簡単にというかね、やっぱりこの敷くだけという意味ではね、このウォットを使うといいと思います。ウォットですね。このウォット、プロラボさんが出しているウォットというマット、これを使って寝るのがすごくね、もうお前は寝ているというところで、ウォットと同じね、電波が出ている、この極小化する、体の水分を極小化する電波を発しているのと同じですね。電波を使うこのアイマスク。このね、アイマスクを使って寝るとですね、もう本当にですね、意識忘れるぐらいガクンと寝てしまってますんでね、これはすごくおすすめなアイマスクでございます。そしてですね、何よりもですね、開運、快眠、背骨、ポキポキ、カイロプラクティックを受けるということがとっても大事ですね。特にですね、僕たちの体っていうのはですね、自律神経によってコントロールされていますから、その自律神経がですね、ちゃんと整っていないとですね、睡眠もうまく取れません。睡眠にはですね、当然ですけども、ホルモンの働きというものが大事になってきますんで、ホルモン、寝るためのメラトニンというホルモンが欠かせないんですけども、その、ね、寝るためのホルモンがですね、どうも出ていないというところから、寝てはいるんだけども、深い睡眠のですね、ノンレム1、2、3の一番深いところに入っていない方が多いです。脳のゴミというのはですね、やっぱり一番深い睡眠に入って、ようやくですね、こう出ていくことができますんで、90分に1回深い睡眠にね、入れるようにするためにはですね、背骨の調整をすることがとても大事ですね。背骨の調整をしていただけるということが大事です。特に、頸椎の1番、頸椎の2番ですね。ここ、上から2番、1番目、2番目、このね、2つの骨がですね、非常にこう、関係性が睡眠とありますので、睡眠が最近ね、よく眠れてないなとかね、そういう方がいたら、おそらくね、首の背骨がずれてんじゃないかなというふうにね、考えてもらって、そのずれをね、取っていくことによって、いい睡眠ができる。そしてですね、さらには、こういったね、ウォットを使って寝るということもですね、やっていく。そしてさらにはね、もっともっと簡単に考えていくのであれば、自分でもね、このこめかみのところをね、マッサージしていくということでですね、簡単にできる方法を選んで、そしてですね、カイロプラクティック受けてみたいなって、開運背骨ポキポキ受けてみたいなっていうことはね、ぜひぜひ、このですね、京都伏見大亀谷清水接骨院でカイロプラクティックを受けることをお勧めいたします。それがですね、今、睡眠に悩んでいる方多いです。ね、睡眠不足というのはね、デブにね、太っていくという方にもつながっていきます。睡眠不足が食欲をですね、旺盛にしてしまうんですね。グレリンというホルモンが出過ぎてしまって、要はね、ホルモンがたくさん食べてもいいよというホルモンが出ます。ありがたいようでですね、これが出過ぎてると、当然過食になっちゃいますんでね、カロリー摂取が過多になっちゃうから、太りやすく痩せにくいというところで、おそらくこの YouTube 見てる方はですね、年齢層も40歳から50歳の方が多いと思いますので、ね、これからね、自分の体がいつもこの時期は痩せるのに痩せてないなっていう方はですね、きっと睡眠不足とか睡眠の質とかですね、代謝が落ちてるとかっていうことが考えられますんで、言った代謝も、それからダイエットもですね、眠りの質も運気もね、
そしてやる気もですね、全部背骨と、それから体のですね、水分が関わっているということを覚えてください。ぜひね、今日も参考になれば嬉しいです。今日も一日楽しいことだらけだ。いってらっしゃい。高評価よろしくお願いします。YouTube を最後までご覧いただきまして誠にありがとうございます。YouTube 以外にも、Voicy という音声プラットフォームで毎朝7時、超健康情報をまき散らす配信をしてますので、フォローよろしくお願いします。その他、SNS でもたくさんの情報を配信してます。秘伝のボキボキ&繁盛集客をしたいあなた、治療家のあなたへ、トモカイロプラクティックスクールの公式 LINE へ登録、そして7大特典と、今なら無料コンサルがついてるよー。